半間岩先生です。ちょっと庭のね、に火を燃やすところの途中の道がね、じめじめして土が柔らかくなったんで、重量ブロックをね、20個ぐらいちょっと並べてね、道を庭の道をね通りやすくしました。それで今疲れまして、シャワーを浴びて、1リットル1万5000のミネラルウォーターでシャワーを浴びてきました。さっぱりしてきましたけどね。それでですね、話はですね、 3D プリンターを買いました。まあ世界で一番ね売れてる3番目の 3D プリンターなんですけど、こちらですね、Amazon さんから買いまして、3万2990円ですね。お客様、10月18日ですね。まあ僕の誕生日用にちょっと買いました。3万2999円です。非常に手軽ですけどね。大きいサイズがね、300×300×420mm なんですよ。ものすごくでっかいサンディで、精密度が非常に良くてね、このようにね。でね、今回お話ししたかったのは、サンディープリンターってですね、アルミ電線を材料にしまして、670度で溶解しますから、アルミにはね。で、同じようにね、サンディープリンター改造しますと作れるということですね。金属で加工ということで、サンディープリントができます。で、熱が出るんで、断熱ですね、燃えないように、同じサンディープリンター改造するだけですね。難しいことはありません。下とかね、周りが驚異的な厚さになりますから、あと溶かす部分が驚異的になるので、そこのところの部分を断熱できるように、外側にね熱が出ないようにすることですね。プラスチック類のものはダメです。で、ベルトコンベアなんか、ベルトなんかなあは全部ね、すぐダメになっちゃうんで、これ全部金属ベルトに変えるような感じですね。で、完全にファンを強くしてね、たくさんつけて熱を逃がすということですね。それでサンディプリ、下はね溶けちゃうんで、ちゃんとした金属のですね台にしまして、作ります。アルミサンディプリンターっていうのができますのでね、同じですね、全く同じ精度でできますから。またちょっと溶けやすくなあって、ドロドロになりすぎるんで、プラスチックよりかね、アルミニウムはね、これはちょっと温度調節が結構難しいと思います。で、今回話したかったのは、このアルミニウムのサンディープリンターですね。プラスチックじゃなくてね、670度ぐらいで溶けますから、それで、ね、まあ、700度ぐらいの温度で出れば、もう針金は十分溶かせますので、アルミニウムがね。で、それで作っていくだけですね。全く同じです。原理はね。簡単です。そんなことぜひ試してください。改造してね。私今回フリーエネルギーで使うね、エンジンを作るんで、その準備ですね。電線のね、電線、炭素繊維の、導電炭素繊維の周りにね、絶縁物をコーティングするんですね。それで水だけ通すようにね、水だけ通すようなマイクロのちっちゃなね穴が粒子が穴が開いてるんですね、絶縁物でもね。で、その上にアルミニウムをまたさらにコーティングするんですね。で、そのアルミニウムにもマイクロというの穴が開いてるわけです。で、水が流れるようにします。そういった電線型の電極ですね、細い電極
でを作ります。でそれで電極材にしてバッテリーを作ります。無数のね、電線をコーティングしたやつね、2層ですね、絶縁物とアルミニウムをさらにつけたから3層、3つですね、3層コーティングの電線ね、電極ですね。でそれでねバッテリー作ると容量が多くなるんですね。普通の導電の導電で鉛電池と同じぐらいでしょうですけども、アルミですね、容量は同じですけども、それによって100倍ぐらいあるんで、リチウム電池を超すわけですね、同じ用でもね、だからそれで炭素水と酸素と水素で爆発させて、エンジンを爆発させてモーター回して、それでまた充電させるというのに使うわけですね、アルミバッテリーですね。容量が1000倍ぐらい今ありますから、今までのよりがね、その繰り返しで、でアルミはだんだん風化していきます。ね、電気なんか作りますから。で炭素、導電の炭素繊維は壊れませんけどね、でカートリッジで交換ということですね、何年かに交換するとフリーエネルギー、カンマフリーエネルギーってじゃないですけど電池ですね、アルミニウムから電気を作るという、ね、フリーエネルギーじゃないですね。そうしますとバッテリーの交換だけで何年かな、幼苗じゃなかったらね、まあ1年に1回ぐらい交換するぐらいでいいわけですね、1年に1回交換ぐらいでバッテリーをね、で充電なしと、で延々にね、まあ一応発電しますけどね、繰り返しでね、ループでね、たくさん火力発電機